陽気も千五手、何万走路、ぽいよ。屋久島の北側、一層集落で一層浜祭りが開かれました。祭りは子どもたちの大漁祈願の餅まきで始まりました。特産のサバが水揚げされる集落では、航海の安全や豊漁を毎年浜恵比寿に祈願します。この日、子どもたちのお目当ては、漁船に乗って湾内を回る船団パレードです。会場ではスイカの早食い競争で盛り上がったほか、伝統の一層音頭も披露され、にぎわいました。